はい。昨日ね、1個買ったらね、思いのほか良かったのでね、家の中とかね、家族のためにね、含めてね、全部で4つ買いました。で、せっかく4つ買ったので、動画撮影しようと思って、今、回し始めました。で、入ってるのはね、扇風機、黒とね、それぞれ1個ずつね、白。で、黒の周りにはこのゴムバンド、オレンジ、白の方は青のゴムバンドがついてる。なぜかね、黒の方にはね、ゴムバンドの指がね、1個ずつ入ってたんだけどもね、白の方には入ってなかったんですよ。まあ、それは別にいいんですけども。これリモコンね。で、このリモコン別にどの扇風機に何がっていうチャンネル登録されてないので全部動くんですよ。で、使い始め、どうしてもね、この電源ボタンを押したくなると思うんだけど、これ入れてもね、つかない。どうしてつけるかというと、この風量ボタンですね。このポチッと押すと、全部ついた。で、今、レベルがね、3段階、全部で4段階あるのかな。今、弱。次に、中。そして、強。で、もう一回押すとね、実はこれリズムになるんですよ。リズムになって、今ちょっと弱くなって、こっからまた強くなって、また弱くなって強くなる。で、次にもう一遍また押すと、次はね、また弱になるんです。で、次、中、強。で、これで切り替えてきて、こっちの電源ボタンを押す。そうすると電源切れる。でね、またつけたい時にね、やっぱりね、電源ボタンを押したくなるんだけども、これがね、押してもね、動かないです。だから、つけたい時はこの風のマークの方ね、ピンターをね、で、これの方をつける。で、つけ。で、中、強にする。で、次にね、この首振り。首振りなんでね、この首振りを押すと、ほら、これね、120ね、120。これ首振りする。でね、これね、ほんとね、買ってよかったなって思うことがね、このね、首振りがね、360度するんですよ。ね、次に360度押します。そう、360度いったな。今押したからね。ほら、120度超えて。待ってた。よかった。でね、後ろのバックライトもね、後でね、説明しますね。ちょっと長い動画になるから、どこまで投稿できるかわかんないけど、これ回ってきたでしょ。でね、このね、この切るボタン、右側に切るボタン、ピンとちょっと待ってね。で、これライト。これジャック。次、強。で、向かわすと消える。ね、あと便利なのはね、タイマーついて0.5でしょ、1でしょ、1.5でしょ、2時間でタイマーついて、これもまた便利だなと思います。だから音もね、とっても静か。で、ちょっとピッて入れます。で、後ろ向きにして、今これ切ったからランプが2ついてるんだけども、これね、そう切った後に今充電残量どれくらいですよとかって、これメモリが1234あって、つけるとこれ今これがね、風量弱の状態で、これ10の状態。違うね、ちょっと誤解してた。これ今日よかったよかった。で、これでね、リズム。これ今リズム。で、これで電源オフ。で、あと残り電池2つ。ね、これ、ね、タイプ C の充電とね、このね、USB これね、まだちょっと使ってないんだけれども、ここでね、何かが充電できる。この中にバッテリー入ってるから、それができる。ね、クリップもね、結構しっかり開く。で、あとね、この上もう滑ってっちゃう。よいしょ。上の方にも行ってね、本当ね、使い勝手いいしね、裏側に見るとね、
ました。本来は酸欠弱いんでブクブクで空気を送り込んであげないといけないんですけれども、この衣装ケースを閉めてしまうと